ましたが、どの国の人もいい人もいれば悪い人もいると思います。我々日本人がこれからどうしっかり生きるかがしっかり考えられてはならないと思います。そして音楽は共通語だと思っております。フィリピン、香港、台湾、タイ、中国、どこの国に行っても音楽が一緒にできる。そして音楽の中は本当に素敵な人だと思ってきました。この輪を我々はもっと広げ、善なる人らがしっかり生きていけるように、政治ではなく我々この音楽の側から頑張っていこうというふうに思います。本当に3年越しで香港の皆さんが来てくれて心から感謝を大切と思います。そして来年もキャンドルコンサートは行っていきます。ぜひまた来年もお会いしましょう。本日はどうもありがとうございました。